アラペコアザラシと申します。信長の野望新生 PK、 難易度は超級、シナリオは天正猿芝居、選択大名は伊達。第8回を始めさせていただきます。前回は関東にて再度北条氏政の大軍勢と決戦、なんとか勝利を収めたところで終了となりました。それでは今回どのように進んでいくのか、お時間ございましたらぜひお付き合いをお願いいたします。よし、合戦会やっていきましょう。9部隊16部隊、うわー、これ16部隊3万は厳しいだろう。威風今日狙っていきましょう。いやー、これアジキの戦い勝てるか。よし、要所が落ちる。これにて優勢勝利です。要所陥落。いやー、ギリギリの戦いでしたね。いやー失礼しました。優勢勝利8000、なんとか倒すことができました。いいよ、これで威風強発生。どこまで風が届く。天に昇る独眼竜の名を聞け。おお、暴走から江戸まで手に入れましたね。なんとそんなことが。いいよいいよ、そしたら一旦撤退です。動くとするか。で、桜城には夢さん、江戸城には、江戸城早く伊達おなみ、で岩槻には猪苗代さん、でシーズには後藤さん。これで打ち止めだ。ここから騎乗と。いやー、かなり北条の領土をね、強力に奪うことに成功しましたね。次狙うのは小机城ですね。士官受け入れていきましょう。浪人3名、長谷倉さん、小山さん、岡部さん、で表情集、いや開けたいけどお金が、あー、腰病老日数最大兵力減少とか、ちょっとこれじゃ使えないですね。いや、従属勢力が弱すぎるな。北の大地は柴家従属、話を聞こうか、南部家従属、お、これいけるんじゃないか。大浦家従属、安藤家はまだ従属できないか。柿崎従属、これはいい。最上はできないか。そしたら戸山で柿崎、これ強力なんですよね。これぐらいかいけるのは。これで金銭収支が改善しましたね。あとは撤退と。次は小机城を狙いたいですね。さて、それでは時が経ちまして、天風もね済ませました。黒川城とかにいたね伊達重実とかをね前線に引っ張り出して、いよいよ威風を巻き起こす戦いを始めたいと思います。で、今後ね小机に一気に進軍しようかと思ったんですが、北条の戦力をね効率よく威風に巻き込むためにはちょっとね守山城は離れてるから無理かなって思うので、まずは栗浜城、ここで威風中以上を狙いたいと思います。で、ここの久留里城で威風中を起こせれば、久留里、立山、満喜城、この3つを手に入れることができるはずなので、見せかけの軍勢も含めてちょっと出撃していきたいと思います。この辺りはね見せかけだけですからね、部隊数と兵力さえいればいいっていう軍勢でございます。おかげでね転封したばっかりなんでね、まだ誰もまともにいないっていうね。ご命令を下され、あの城は落とさねばな。まあもう南東方から出撃するのはねちょっとなかなか厳しい状況でしたからね。城を奪うぞ。
ではスカ側から小次郎さん出していきましょう、はい、ここが主攻ですね。城を攻めます。では進めていきましょう。であとは黒川からも出していきましょう。城を落とそう。ギリギリ届いたんだな。まあいいでしょう、いずれは移転しなきゃいけないところでしたからね。ではこちら政宗も出していきましょう。ついてこい。で軍開発が終わったのかな。位置の開発に勤しんでいきましょう。牧場建設もやりたいんですけどね、ちょっとまだ労力が足りないな。で大田原で商人町が完成と。で今回はねちょっと商人町、灌漑水路と商人町でねちょっとね浄化施設はね本拠地のところは進めていって、ちょっとでもね金銭収入を上げていきたいと思います。片倉北隊も出撃いたしましょう。城を取りに行きます。で北条の動揺状態があと11日で解除されますからね、もう少しで解除されますね。では進めていきましょう。では太田城からも出撃です。くるり城で、あとは義姫、芦名、今何部隊だ、 1,2,3,4 部隊、5部隊5部隊6部隊、皆の者ついてまいれ。7部隊、ご命令は行くに城攻めと行くぞ。で8部隊と城を落とすぞ。さあこれでうまくいくかっていったところですね。これで戦場に出す部隊は 1,2,3,4,5,6,7,8 部隊、約2万。ただね氏政が一人で約2万持ってるので、これをどう抑え込むかっていうのがね問題ですね。氏政が厄介なのは彼ね、同士打ち兵力減少するね戦法を持ってるんですよね。だからこれが厳しいなと。これに対峙させるんであれば重真4000ぐらいしかないとは思うんですけどね。では進めていきましょう。混乱を持つね。よろしいですか。もちろんです柿崎さん。ちょっと待てよ。お、軍開発が終わってますね。位置の開発を進めて金銭収支を上げていきましょう。あと入り合いしたたいですね。ちょっと兵力増やしたい。大田原城が3000しかまだないですからね。いやー厳しいぞこの戦いも。ギリギリだ。いつも伊達はギリギリだよ本当に。ここに先行してる部隊がいるので一旦戻ってタクルリ城に向かいましょう。ここからよ。一気にクルリ城に向かいましょう。でこちら見せかけの部隊に関しては太田城行ってクルリ城ですね。あの城は落とさねばな。どうせ兵糧が持ちませんからね。よしこれで何部隊いった。3部隊7部隊8部隊9部隊10部隊11部隊、くるり城から出てくれば12部隊を狙えますといったところで、威風強を狙える戦いができるかどうか。無理だろうな、11部隊止まりだろうな。ここからよ。一旦このようなルートをたどるか。ここでぶつかっちゃうとまだ来てない部隊がいるから、このように進軍しましょう。これでもういけるんじゃないか。合戦。
心構えをよし7部隊12部隊ちょっと待って誰がまだ入ってない動くとする12345678部隊いるよねちょっとこっち兵力が少ないから多分義姫だな義姫が入ってない入ってないね義姫そしたらここの部隊を一旦戻してくるり城攻めと。あの城は落とさねばな。いいよ。よし姫入った。戦が始まる。備えよ。8部隊12部隊やっていきましょう。19,500対40,000約倍の兵力相手に威風強。果たして暴走の地に伊達の威風は届くのか。いやー。森山城まで威風届くといいんですけどねちょっと離れすぎてる気がするなさてここで一番気をつけなきゃいけないのは何といっても右翼の北条氏政ですねこれに対処するのは片倉小十郎2700とあとはこちらですね伊達重真でも左翼突破するのに重真の突破力を使いたいっていうのはあるんですけどね相馬森田前出してで混乱部隊をどんどん宇治政にはぶつけなきゃいけないので混乱使える部隊義姫と政宗を変えてちょっとうまくいってないこれでいいでしょうで片倉小十郎伊達さん義姫渡さんこちらの混乱をね扱える部隊で右翼を抑えつつ左翼突破していく感じですかねまああとは政宗と片倉北の突破力左月祭は混乱持ちだから大事にしたいのででやっぱ森種とあと政宗とかこの辺りの突破力でなんとかね左翼を突破していきたいですね必ずしも我らが勝機がないわけじゃないこの独眼が見て半分の戦力ですが何とかしたいと思ってますでこれはちょっと引きつけた方がいいですね一旦動くととりあえずみんなの軒口に出ましょう軒口に引いた上で相手の動きを見てね戦力を動かしていきましょう肝になるのはね混乱部隊なのでね混乱部隊をいかにねうまくね当てていくかですねまあ右翼はね万全を期して2部隊も混乱部隊がいるからいいですけれども問題は左翼ですね混乱部隊が1部隊しかいないからちょっとうまい具合にやっていかないとっていったところですねさあこれでどういう風に来るかですね相手が苦しいですねいや苦しいですねいや苦しいよどんどん要所が制圧されていくものまっすぐ来ますねここまっすぐ来るんであればまずは兵数の多い森田にぶつけていきましょうで片倉北隊はぐるっと回って要所を制圧していきましょういよいよ力を振るえ共に勝ちをつかみ取らん為さんがよくわからない動きをしてますねこれ戻ってきて右翼狙っていくのかな右翼を狙わせるようなことはしたくないなこれも微妙な傭兵が求められてますねでここまで来たのでそしたら伊達重真まずぶつけましょう我が武略を持って我の敵を打ち払わん相馬森田も結構減ってしまってるなそしたら下げ伝い前出しましょう相馬さんと入れ替える形ですねこれ4部隊対してぶつかっている義姫がまずは混乱をぶつけに行きましょう
しげざれ、そしたら下がりましょう。いいよ、混乱与えた。我が戦法の切れ味、その身で確かめよ。毒眼流発生。なるほど、そっちに来たか。そしたらトキさんを攻撃するか。で、あとは宇治国が来てるので、渡さんも混乱出しちゃおう。身内を願います。はっ、退路は守り抜くも、この戦法にて勝敗を決めてやりましょう。よし、攻撃。今こそ好機です。この軍略にて勝機を伝え。よし、姫下がりましょう。ワタリさんが前です。攻め潰してくれよ。片倉小十郎も下がりましょう。片倉小十郎が下がる。よし、ワタリさんが混乱入れた。そしたら渡さん、片倉小十郎を下げて、重真を抜き口固めに向かわせましょう。で、渡さんはこちらの方に移動しましょう。とりあえず左翼まず突破することですね。トキさんを倒すこと。森田ね、一旦避けましょう。下げることができないか。政宗下げよう。で、森谷が一旦対処して、亀さんをとりあえずまず1部隊でもいいからね、早めにね落としていきましょう。で、はい、1部隊撤退。そしたら一旦で、義姫ではなく片倉小十郎、重真がだいぶ弱ってきたので、片倉小十郎、重真と入れ替えていきましょう。重真は一旦休ませましょう。我が戦闘の切れ味、その身で確かめよ。で、政宗が体力戻ったので、相馬守種と入れ替えていきましょう。で、守種下がりましょう。森田にこちらに下がりましょうね。で、混乱が入るので、砂高がこっち来ましたね。で、毒眼流が入る。さてさて、これで撤退するでしょう。はい、撤退。タメさん撤退。そしたら左翼は大道寺たちが殺到していると。で、混乱持ちの義姫様が混乱がたまったので、小十郎と変えていきましょう。で、片倉北でこちら要所を落としましょう。で、森種で要所を同様に落としましょう。砂高が止まってますね。片倉小十郎下がりましょう。進むぞ。よし、混乱耐えた。いいよいいよ。で、重真の体力が回復したので、義姫と切り替えていきましょう。我が武略を持って完全の敵を打ち払わん。で、義姫下がりましょう。で、こちら政宗のところを混乱を入れていきましょう。はい、片倉北隊で要所制圧。同様にもう一つ要所制圧しに行きましょう。こいつを食らっても生きていられるか。で、渡さんを抜き口の守りに向かわせましょう。我が戦法を見せてやろうぞ。で、重真は一旦下がりましょう。いよいよ。で、小十郎を出していきましょう。気は見逃すな。で、渡さん下がりましょう。我が戦闘の切れ味、その身で確かめよ。マミヤさんが出てきたか。後ろから出てこられるのがめんどくさいな。
これをうまくいけば軒口破壊狙えますね。そしたら片倉北隊で左翼の軒口を狙っていきましょう。もうすぐで砂高が終わりますね。いよいよ進めちゃおう進めちゃおう。はい、砂高撤退。そしたらこの2部隊はここでとりあえず待機で軒口を守りましょう。お命令を。重実で片倉小十郎の入れ替えていきましょう。いよいよ。これが俺の戦法よ。ここに相馬さんで抜け口狙っていきましょう。仰天したわい。いよいよ仕方ない仕方ない。要所制圧されるのは。はい、こちらも要所制圧。抜け口破壊をそのまま狙っていきましょう。右翼がやばいですね。下月祭を右翼に配属しましょう。進め皆の者。で、義姫混乱がたまったのでぶち当てに行きましょう。決まった。いざ入艦。重実は下がりましょう。我が戦法の切れ味その身で確かめよう。で、片倉小十郎が防衛に向かいましょう。で、義姫は下がりましょう。今こそ我が戦法により勝機を見出す時。いよいよ撃って出るぞ。政宗はそしたらこちらの要所を落としていきましょう。今です。今よ我が戦法を見せてやろうぞ。いいよ。軒口破壊使わやっている。重実前出していきましょう。あ、違う、重実じゃない。はい、軒口破壊成功。まずは一つの軒口破壊成功しましたね。重実前出して小十郎は下げましょう。で、相馬さんで要所を制、軒口破壊を狙っていきましょう。敵の軒口ぞ。いやー、やれるかな。ギリギリの戦いだな。小十郎でこちらの要所を制圧しましょう。あとは重実と混乱部隊でなんとかするしかない。いよいよ我が武略を持って安全の敵を打ち払わん。で、義姫もいや、ここは任せよう。はい、要所制圧。要所をどんどん制圧していきましょう。渡里さんで混乱をぶち当てにいきましょう。重実下がりましょう。いいよ。あれこそはと思うものは続け。重実を回復させて。いや、打ちまくってやろうぞ。もういいから。正気ならいくらでも見出してみせよう。重実ほぼ回復しましたね。敵を攻め立て。軒口の守りに、で、渡里さんを向かわせましょう。我が戦闘の切れ味その身で確かめよ。いよいよ。ご命令はいく。機は見逃さない。ここの要所が制圧されるとまた勝利が遠のく。あともう一つ要所を落とせば勝ちなんだ。いよいよ。下月祭は下がりましょう。もうあとは片倉小十郎がこちらの要所を落としてくれるのを待つだけだ。まずは一部隊撤退。
あと一つでも要所を落とせば我らの勝ちだぞ。そしたら義姫で最後の混乱を入れに行きましょう。重座に休ませましょう。はい、もう一部隊撤退。これにて優勢勝利。いやー、なんとか勝ちましたね。いやー、引き込んで戦うのをね、僕ねちょっと苦手なんですけどね。まあ1万も減っちゃいましたね。まあ仕方がないかな。相手もな、名将揃いだったからな。さて、これで威風今日発生。森山城まではここからだと風は届かないかな。暴走に威風が届いてほしいですが、けどね。あー、やっぱり森山には届かないですね。なんと、いかがだったでしょうか。続けざまに今度は房総半島にて北条氏政の軍勢を破った伊達政宗。しかしね、ちょっとね、一部の城がね残ってしまったのが残念でしたが、果たして次回以降どうなることやら。それでは今回はこれにて終了とさせていただきます。また次回お時間ございましたら、ぜひお付き合いをお願いいたします。